よし、取りに行こう。サラサちゃんが行くのは危険。なわけねえな。私そんなに戦えなさそうに見えますか？確かにピクニック気分だとうっかり死んじゃうよね。わあ、綺麗。こんな場所もあったのね。この苔はブルーパウダー。いやー、さすがは大樹海、素材の宝庫ですね。それじゃあ始めましょう。あと森には魔物がちょくちょく。お見事。私こうして錬金術師になって、待って、この村にやってきたからには自分のお店を通じてこの村のみんなが豊かになってほしいんです。その方法を一緒に考えてもらえないですか？